あっちあっ大丈夫。はい。どうきも。いや、そっちはもう燃え切っとるから下の方をこうお前の持ってる方をそうそうそう。あ、やべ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 。こいつはまずいぞ。こんなに崩れてたね。塊が。なんていうの、今消化ファンを呼ぶ。